皆さんこんにちは。今回はなんとスイカ対パイリンゴ異色すぎる対決やっていこうと思います。スイカゲーム最強フルーツのラスボスの頂点のスイカどのくらい作れるか楽しみだが、今回は2つの掛け算パイン×リンゴつまりパイリンゴと戦ってどっちが勝つかな。チャンネル登録高評価まだの方はお願いします。どっちが勝つか予想してみてね。ちなみにこの動画を見てる 0.5% の人しか登録高評価してないよ。 0.5% って2連ダブルスイカができる確率なんだって。2連ダブルスイカしたい人はチャンネル登録高評価忘れないでね。土下座23865121回するのでお願いします。では行ってみよう。さてスイカくん、まさかのもう30個、史上最強最速だ。さすがスイカだけ。一方でパイリンゴまだ一つも作れていない。差が歴然すぎる。しかし掛け算は後の方に覚醒する。果たしてどのくらいの数になるのか、みんなは数はどのくらいになると思う？予想して楽しんでね。待って、スイカのペースは良すぎ。一言言うたびにダブスイ 2.3 個作るのもう神ちゃん。さすがスイカゲーム内最強フルーツ。これはスイカくん期待できる。てかみんなはどっちが勝つと思う？僕はスイカくんが勝つと思うよ。なぜかって、さすがにね、こんなに強かったらスイカが勝つと思うよ。しかももう50、スイカくんチート神撃強やばい。それに対してパイリンゴどんな戦いを見せてくれるのか。掛け算だからリンゴの数が勝負を決める。どのくらいになるかな、僕は全くわからないんだぜ。ちなみにみんな一番最近やった時のスイカゲームのスコアを教えてくれ。もし書くとそのスコアの2倍いけるらしいよ。ちなみに僕は1786だよ。みんなは何かな、教えてね。こっちの方が見やすいかもね。文字の色ごめん、こっちにするね。あっという間にもうスイカ70個を超えた。でも今回はパインもいる。しかしあのパインですらまだ18個。いかにスイカが強すぎるかがわかる。これは試合展開も確実に読めないし楽しみすぎる。果たしてどうなる？あ、みんな、なんとみんなのおかげで8600人達成しました。もうあと400人で9000人。ワクワクしちゃうね。みんなマチありがとう。お、スイカ90個、もうすぐで104。えぐー。あ、でも待って、パイリンゴもう40個超えてる。気づかないうちに50個まで迫ってた。さすがにパイリンゴの追い上げが気になる。ますますどっちが勝つかわからなくなってきた。おーおーっと、スイカ100超えた。早い。でもパイリンゴもあとすぐで50。50点差もあるけど掛け算だからどうなるかはわからない。しかし最初よりかは格段にペースが上がってる。スイカ勝つことはできるのか、パイリンゴ逆転できるのか。はい、ということで今回もまたまたえぐいことが起きてしまいました。この動画にはあんま関係ないかもだけど、めっちゃ面白い話だから最後まで聞いてね。なんとまた TikTok で変な切り抜きされてました。それがこちら。あ、もうこれやっちゃってるね。しかもこれ前と同じ動画を違う感じで切り抜いてるんですよ。しかも同じ企業様ですよ。これ実は視聴者さんから教えてもらったんだけど、前の動画で話した後に出現したんだって。喧嘩売ってるよね。でも遠回しに考えてみ、その動画を見てくれてやったということ。ってことはこの動画も見てるかもしれない。ならこの場を借りて言わせてもらおう。おい企業、ふざけんな。なんで一つの動画しか切り抜かないんだよ。どうせなら僕の動画全部切り抜けよ。だからこの動画も切り抜け。ああ、こいつ社会的に終わってるわ。いつの間にどこ行ってた。まあそういえばドミニカ共和国行くって言ってたな。まあまとめるとそういうことっていうことですね。とはいえ相手は企業様、取り扱っていただきありがとうございます。引き続きよろしくお願いします。さあそして残り約5分、果たして勝つのはどっちなのか。現在スイカは150を超えた。しかしパイリンゴも150を超えてる。
これは劇熱すぎる。どっちが勝つかわからなくなってきた。ちなみにパイリンゴ全部暗算できたらガチの天才よ。挑戦してみてね。それにしても試合展開が楽しみすぎる。さあどうなるかな。40点は強すぎ。しかもその差40。エグ。おお、スイカ200いった。早い早いけどパイリンゴに抜かれてる。でもあの速さなら頑張れば勝てるかも。スイカ追いつけるか。300超えた。これはさすがにチートすぎた。もはや勝ち方も当然だけど、どこまで行くのか、何個作れるかはわからない。そして何点差で勝負が決まるかもわからない。その2つの疑問は知りたいね。さてどうなる。残り1分。スイカ用約300個達成。まあ単体でここまで来るのはえぐすぎる。しかしまだ勝負は終わってない。あ、でも多分パイリンゴ勝ちそう。だってパイリンゴ560だよ。さすがに強すぎ。しかし何点差で勝負が決まるのか、それも楽しみすぎる。両チームどのくらい点を取れるのか、果たしてどうなる。
終了。なんとまさかのパイリンゴの勝利。しかも300点差。これはさすがにスイカボロ負けだ。検証結果、パイリンゴが強すぎ。次回も見てね。またね。